今年4月に、どこよりも早い人気順と題して、櫻坂46 3期生の最初期人気ランキングを紹介しました。その後、グループ3度目となる全国ツアーへの参加を経て、6枚目シングル、スタート、オーバーの、ミート&グリート、通称、ミーグリの受付が始まっていますが、早くも人気順が大幅に入れ替わっていて、特に上位メンバーが混戦となっています。今回は、激動を見せる櫻坂46 3期生の人気ランキングを、ミーグリの売れ行きや生写真の取引価格をもとに集計し、前回このチャンネルで発表した順位と比べて、どれだけ変化したのかも合わせて紹介します。なお、6枚目シングルのミーグリは、4次受付終了時点でのデータを使用しています。また坂道ブルックが好きな方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。第11位、向井糸葉。向井糸葉さんは前回のランキングと変わらず、11位となりました。前回集計時は、3期生のドキュメンタリーでクローズアップされた合宿に参加しておらず、向井さん自身のパーソナリティが十分にファンに伝わっていなかったことから、特にミーグリの売り上げで他のメンバーに大きく遅れをとっていました。しかし高シングルではすでに4つの枠を完売させていて、前のシングルよりも他の3期生メンバーに食らいついている印象です。向井さんはそこ曲がったら櫻坂や櫻坂チャンネルに投稿された動画などで喜怒哀楽をはっきりと見せる天真爛漫なキャラクターであることが徐々に分かってきました。向井さんと話すと楽しい時間が過ごせそうだという認識がファンの間で広がったことが、ミーグリの売上増加につながったと言えるでしょう。また向井さんはダンススキルが高いことでも知られていて、ドキュメンタリー映像では合宿に参加していなかったにもかかわらず、ダンスを難なく踊りこなす姿が印象的でした。櫻坂においてはパフォーマンス力の高さが人気に結びつきやすいので、今は11位の向井さんは今後のさらなる躍進に期待が持てるメンバーです。第9位対石森理香。第9位は同じポイントで2人が並んだため、タイとして紹介します。まず1人目は石森理香さんです。前回は単独9位だったため、順位に変動はありませんでした。年長メンバーの取引価格が上がらない傾向のある生写真で、20代の石森さんは伸び悩んでいますが、ミーグリに限ると11人中8番目の完売速度となっています。ふわふわとした癒し系の雰囲気をまとうものの、3期生に与えられた最初の課題曲バンでは鬼気迫るパフォーマンスを見せた石森さん、初めて参加したツアーの後半3公演ではその番を1、2期生と合同で披露するというサプライズもあり、石森さんは先輩に全く引けを取らないパフォーマンスでファンの度肝を抜きました。癒し系でありながら心に訴えかけるパフォーマンスをするというギャップが魅力の石森さんは11人中9位タイという結果となりました。第9位タイ小田倉レイナ。もう一人の第9位は小田倉レイナさんです。前回は10位だった小田倉さんはタイではあるものの9位ということで、一つ順位を当てる結果となりました。お披露目の Vlog で趣味の天体観測や特技のバイオリンについて明かし、早い段階からお嬢様疑惑が上がっていた小田倉さんは、おもてなし会の時から言葉の紡ぎ方が美しいことが注目されていました。3期生として活動を重ねるにつれ、雑誌のインタビューやリレーブログなど言葉を発信する機会が増えましたが、その力は健在です。その一方で初参加の全国ツアーでは新たな一面も見せました。それは笑いへの貪欲さです。ツアーでは毎回3期生パートが用意され、一人一人が挨拶をする機会が設けられたのですが、小田倉さんは必ずと言っていいほどダジャレを披露したのです。福岡ではケータリングのもつ鍋が美味しすぎてもつて帰りたい、もつだけにというダジャレを披露するなど、ご当地食も意識していたようです。お嬢様要素、文才、笑いへの姿勢など注目ポイントがあまりにも多い小田倉さんは、今は9位となっている人気ランキングをさらに上げる可能性を秘めているメンバーです。第8位小島渚。前回のランキングで6位だった小島渚さんは順位を2つ下げて人気ランキング第8位となりました。5枚目シングルのミーグリでは参加した枠が少なかったとはいえ、初回受付で全ての枠を完売させた小島さん、6枚目シングルのミーグリでは4次受付で全完売を達成し、3期生の中で6番目の完売速度となったことが順位ダウンにつながりました。それでも
身振りを全完売させているだけでも人気メンバーの証と言えますし、それだけ3期生のレベルが高いということです。ドキュメンタリーでは練習のまとめ役であるダンスリーダーを買って出たり、3期生の新曲静寂の暴力ではフロントで情熱的なパフォーマンスを見せたりと、すでに桜坂に欠かせないメンバーの一人に成長しています。3期生の柱ともいえる存在の小島さんは最新人気ランキング第8位となりました。第7位遠藤莉子。第7位に入ったのは遠藤莉子さんです。愛くるしいルックスでお披露目当初から注目度の高かった遠藤さんは、前回集計したランキングでは3位だったのですが、今回は4つ順位を落とす結果となりました。生写真の取引価格では11人中2番手とかなり上位につけている遠藤さんですが、6枚目シングルのミーグリの売上速度は11人中10番目となっていることがこの結果につながりました。5枚目シングルのミーグリでは初回の受付で全ての枠を完売させていたため、少し人気が落ちてしまったような印象を設けます。遠藤さんは冠番組そこ曲がったら桜坂に初登場した際には緊張していたのか、幼さのあるルックスとは裏腹にややクールな印象も覗かせていました。しかし最近はその緊張感も和らぎ、人懐っこく明るい性格の持ち主であることが徐々に明らかになっています。今は人気ランキングで7位となっている遠藤さんも、個人の魅力がもっと伝われば再び上位に返り咲く可能性だって十分にあると言えます。第5位タイ村井優。第5位も2人が同じポイントで並ぶ混戦となっています。1人目に紹介するのは村井優さんで、順位は前回のランキングと変わらない結果となりました。3期生はダンススキルの高いメンバーが多いのですが、その中でも特に凄まじいダンスを見せるのが村井さんです。全国ツアーではデッドエンドという楽曲を3期生が披露してファンを驚かせたのですが、センターとしてそのパフォーマンスを堂々と引っ張ったのが村井さんでした。ファンからもデッドエンドでの村井優の衝撃が脳裏に焼き付いて離れない、デッドエンドでのパフォーマンスで心を打ち抜かれましたなど絶賛の嵐でした。2曲目の3期生曲静寂の暴力ではフロントメンバーとして圧倒的な存在感を示すなど、すでにエースメンバーの風格を漂わせる村井さんは人気ランキング第5位タイとなりました。第5位タイ村山美優。前回のランキングで第8位だった村山美優さんは順位を3つ上げ第5位となりました。長い手足から繰り出される情熱的なダンスがファンから注目されている村山さん、モデル適性の高いスラッとしたスタイルや端正なルックスから生写真の取引価格が好調で11人中4番目につけています。そんな村山さんは長かった黒髪を肩くらいの長さまでバッサリと切ったことをブログで公表し、写真も公開しました。 SNS 上でもボブミューちゃん大優勝すぎて好き、髪切ったミューちゃん可愛さ限界突破してて大好きすぎるなど、村山さんのイメチェンに悶絶するファンが続出していました。パフォーマンス面に加えてビジュアルの戦闘力もうなぎ登りの村山さんは、セミロングの生写真の取引価格が上がれば5位につけている人気ランキングもさらに上昇するかもしれませんね。第2位タイ谷口愛理。ここからが大混戦です。なんと第2位に同じポイントで3人が並んでいるのです。まず1人目は谷口愛理さんです。谷口さんは前回のランキングでは単独2位だったため、他のメンバーの追随は受けているものの人気ぶりは変わっていないようです。多くのアーティストを輩出してきたアクターズスクール広島出身の谷口さんは、歌もダンスも3期生トップクラスの実力を誇っています。さらに2023年7月から10月にかけて開催されるグループ初の展覧会新世界では小林由依さん、山崎天さんといった各期のエースメンバーに並んで非ビジュアルの撮影に参加、初の3期生楽曲だった夏の近道でのセンター抜擢や展覧会の非ビジュアル採用からは、運営が谷口さんを3期生のエースと考えていることがわかります。3期生期待の星である谷口さんは人気ランキング第2位タイとなりました。第2位タイ中島ゆづき。2人目の第2位は中島
ゆずきさんです。前回は4位だった順位を2つ上げました。お披露目直後から美人系のルックスで人気を集めていた中島さん、人気がさらに加速するきっかけとなったのはやはり冠番組での活躍でしょう。運動能力をチェックする企画では、自ら投げたボールが顔面に直撃したり、お化け屋敷でのリアクションをチェックする企画では、恐怖のあまり泣き出すメンバーの横でカメラへの映りをチェックしたりと、早くも数々の見せ場を作っています。ルックスに加えてバラエティ能力という武器も明らかになってきた中島さんは人気ランキング第2位となりました。第2位対マトノ、ミオ、3人並んだ第2位、最後の1人はマトノ、ミオさんです。前回集計したランキングでは8位だったマトノさんは6つ順位を上げる大躍進を見せました。特にミングリの売れ行きが良く、11人中3番手につけていて、マトノさんと話したいというファンがかなり増えたことがわかります。長い手足から繰り出される迫力あるダンスパフォーマンス、最年少とは思えない涼しげなルックスなど、多くの魅力があるマトノさんですが、人気を押し上げる要因となったのは桜坂愛の強さでしょう。一期生の小林さんが推しメンだと公言しているマトノさんは、冠番組でも小林さんへの愛を何度も語っています。桜坂が好きなファンにとっては、新加入したメンバーがグループのことを大好きだというのは好感度が上がるポイントですよね。ルックスやパフォーマンス力という武器に加えて、桜坂への純粋な愛を語る姿がより多くの人気を集めたと考えられるマトノさんは、今回11人の中で最も順位を上げ第2位タイという結果となりました。第1位山下しずき、上位陣のランキングが大きく入れ替わる中で、前回に続いて1位に君臨したのは山下しずきさんです。ミーグリの完売速度、生写真の取引価格ともにトップと文句なしの1位となりました。女の子らしいふんわりとした雰囲気と、精密機械のような性格かつダイナミックなダンスパフォーマンスというギャップがファンの心をわしづかみにしている山下さん。6枚目シングルに収録された3期生楽曲静寂の暴力ではセンターを務め、解釈の難しい歌詞を見事に咀嚼し、楽曲に入り込んだ豊かな感情表現でファンに感動を与えました。圧倒的な人気を誇る山下さんが1、2期生の先輩を従えてセンターでパフォーマンスする日も近いかもしれませんね。今回は独自集計した桜坂46 3期生の最新人気ランキングを発表しました。決してマイナス要素があったわけではなく、他のメンバーの努力の結果だというところに3期生の強さが現れているように感じますね。桜坂3期生の皆さんの推しメンについても、ぜひコメント欄で魅力を語ってください。動画をご覧いただき、ありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。